白柳純です。ご視聴ありがとうございます。今回は、ソプラノリコーダーの二重奏に編曲したアメージンググレースの解説をした後、妻の田代コンデンスを聴いていただきたいと思います。この曲を編曲したきっかけは、2014年から趣味でリコーダー始めて、いろいろ曲をやってたんですけど、なんかこう人前で弾く機会とかが出てきて、まあ皆さん知ってる曲の、まあ、あった方がいいかなって言ってレパートリーを拡張していたうちの1曲になります。この曲は、もうとても有名な曲で、主旋律は1番と2番それと3番で、1音上がるように編曲してます。で、メロディーは一切原曲通りにしてるんですけど、伴奏を1番2番3番それぞれ変えています。で、1番は対旋律型というか伴奏系みたいな感じになってて、2番は完全にハーモニーになるようにしてて、で3番の時に分散をアルペジオみたいな感じで、メロディーを何て言うんですかね、絡んでいくような感じで編曲してて、まあ1番、2番、3番、それぞれ変化がつくように一応工夫しています。主旋律が、ファーストの人とセカンドの人両方に配分するように、編曲を割り振っています。それでは妻の田代コンで、アメージンググレースを聴いてください。